日常演舞の食歌日記にようこそ。さて本日の演目はこちら。それでは演舞開演。こちらファミリーマート、ファミマル濃厚札幌味噌ラーメン、濃厚マカルタンラーメン、あれこれ前食べたかな。そして濃厚贅沢コーンポタージュと濃厚贅沢じゃがいもポタージュの4種を食べたいと思います。スープとカップ麺でちょっとタプタプになるかもしれませんけど、どれも美味しそうですね。けどさすがにこのまま食べるわけにはいきませんので少々お待ちを。ではと思ったんですけど、さっき紹介忘れてましたが、ちょっとタンパク質足りないかなと思って、スープやラーメンの後にこちらタンパク質、タンパク質 20g、 ゴールドインプロテインバー、オレンジピールの2種のナッツも食べたいと思います。こちらもレビューしていきますよ。で、ソース、まずはこちらのコンポタから飲んでいきたいというか、食べていきたいというかしていきたいと思います。うわー、結構ドロッとしてるなぁ。すすーん。ちょっと見えづらいですけど、黄色が濃い。では、いただきまーす。濃厚で、口の中で甘さやザクザクとした音、優しい食感が広がってきますね、これは。で、それでいてですね。どこか、心安らぐ温かさも感じます。なので、しっかり飲んで、温まりたい時に、ほっと一息つきたいってに、ぜひ飲みたいスープですね。あなたも優しさに包まれて、ほっと一息ついてみませんかと思ったら、少しピリッとした刺激も来て、美味しいラーメンも続きます。あと、ザクザクというプロテイン音も、いや、プロテイン音ってなんだよ。プロテインバーも、で、ごちそうさまでした。最初に飲んだ、いや食べたコーンポタージュは、プチプチとしたコーンの食感と、濃厚なポタージュが、の甘さがよくマッチしていて美味しかったですが、しっかり溶かさないと、残ってコーンの味が十分に、楽しめませんし、なので、あなたが食べるときはしっかり、混ぜてください。あ、飲むときかな。まあ、どっちでもいいか。はい。それはこちら、同じく次に飲んだジャガイモのポタージュにも言えます。ザクザクとした食感の残ったクルトン、あるいはジャガイモも、それはそれで美味しいですね。コーンポタージュと比べるとややまろやかさが強い印象を受けました。で、次に食べたファミマの濃厚札幌味噌ラーメンは、味噌が本当に濃厚で、その中でふわっと旨味を広げてくれて美味しかったです。で、まだちょっとスープ残ってるんですけど、担々麺、これ飲みきれる、残す、結構辛くて舌がビリビリくる刺激の美味しいラーメンになっています。ただこれでスープ飲むのを当てたら、いつに収録がかなり長引いてしまうので、後で飲みますね、スープは。はい。辛いスープのがお好きなのであれば、ぜひこの担々麺食べてほしいです。ですが、自分は札幌味噌の方がコクと旨味がしっかり出ていて美味しかったので好みでした。スープだとじゃがいものポタージュがの方よりザクザクとした食感とまろやかで、この優しくなれる甘さが感じられて好みでした。なので今回は今紹介した2つを代表として4点とさせていただきます。ご視聴ありがとうございました。コメントしていただけると、そしてよろしければ他の動画も見ていただけると、動画を拡散していただけると嬉しいです。演舞、終演。本日の演目はお楽しみいただけましたか？チャンネル登録、コメント、高評価していただけますと嬉しいです。ではまた明日の演目でお会いしましょう。それでは、さようなら。